シーンです。今回はリクエストをいただきましたカービィマンのスクイーズを作っていきたいと思います。それでは早速作っていきます。スポンジをカットしていきます。四つ角を切り落とし、ざっくりと丸くカットします。ハサミは下から上へ動かし、丸みをつけていきます。ハサミの刃を横に倒し、スポンジ表面を滑らかに整えていきます。アクリル絵の具ピンクまたはパールピンクで全体を着色していきます。またはふわふわムースの紙粘土を用意します。粘土を絵の具で着色します。それぞれのパーツを貼り付けていきます。速乾アクリアでスポンジ全体をたっぷりとコーティングしていきます。完成です。本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。